南カマイルカは、クジラモカハクジラアモクマイルカかカマイル家族に属するイルカである。英名は、ピール、エスドルフィンあるいはブラック、ジンドドルフィン。南アメリカの笛ゴ島の周辺に生息する。南カマイルカは、カマイル家族としては、典型的な大きさのイルカであり、生まれた時の体長は1メートルであり、体長2.1メートル、体重115キログラムまで成長する。 顔と顎は濃い灰色である。背中はほぼ黒であり、体の両側に白い筋状の模様がある。腹部は白い。胸びれの下側に特徴的な白い模様があり、脇の下と呼ばれている。胸びれの上側には灰色の模様がある。背びれは体調と比較すると大きく、釜状に湾曲している。胸びれは小さく尖っている。尾びれも先は尖っており。 中央に切れ込みがある。ジロかマイルカと見間違えやすい。南アメリカの南部の海に固有の種である。生息海域の太平洋側の北限は南位38度付近である。大西洋側の北限は南位44度付近である。南限は南位60度あたりである。海峡のような流れの速い海で見かけられることが多い。生息数はよくわかっていないが、 生息域においては多数生息していると考えられている。IUCN のレッドリストでは情報不足に分類されている。通常は5頭程度、多い場合で20頭程度の比較的小さな群をなす。稀に夏や秋に100頭程度の大きな群が観察された例がある。通常は海岸に対して平行に泳ぐ。通常はゆっくり泳ぐが、急に活発になることが時々ある。 南カマイルカは移動範囲が比較的狭く、また海岸近くに生息するために人間の影響を受けやすい。1970年代から80年代の期間、チリではカニ漁のための餌として毎年数千頭の南カマイルカが捕獲された。近年ではこのような捕獲は減少してきてはいるが、現在でも行われており、また、あ、大砲ともされていない。 アルゼンチンでは刺し網に引っかかっている南カマイルカが報告されているが刺し網による被害がどの程度あるのかはよくわかっていない。ホエールドルフィン・コンサーベーション・ソサエティなどの保護団体は詳細な調査を行う必要性を主張している。ありがとうございます。